ろしくお願いします。ケイヌ T さんからのケン8回、よろしくお願いします。皆さんこんにちは。本日もコラボしていきますよ。こちらのお方は今回のコラボ者ちびとらさんです。様々な茶番、スプラトゥーン、企画ものの紹介などマルチに活動をしておられます。さらにサブチャンネルでは人狼をしておられます。初めてに見つけも大丈夫な内容で見やすかったです。皆さんもぜひちびとらさんの動画を見に行きましょう。解説ありがとうございます。ちびとらさんの方にはゴリキャラが結構いますよね。記憶消して無理やりやっちゃったりするからね。最終的な結論としてはこんな感じに行くことになったんだけどね。はい、どんなキャラなのか大体察しがつきました。そして色変えのやり方も伝授していますね。解説が実にうまい。うちのうぷ主には到底できないかもです。ケイヌ T さんの場合は解説していませんけどできるんじゃないですか。単純に解説なんですから。こっちのうぷ主は表舞台に出たくないらしいから他のメンバーに頼るかなと。まあ気が向いたらやるかもですね。その気が向いたらステーキになることやら。さて、そろそろ締めとさせていただきますか。本日はちびとらさんとコラボいたしました。ちびとらさん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。耳くじ倒してたんだね。まだ練習中よ。練習中、コラボ者さんのところに行ったら勧められてギターももらっちゃったからね。ちょっとそれってもらい物だったの？少なくとも普段はやらないよね。撮影がある時とか。そうね、茶番や実況の撮影とかリハーサルがある時はやらないわね。こういうタイミングの時だけかな。それにしてもいい音ね。プリズムリバーもびっくりかもね。それはない、それはない。